はい、どうもクロです。今日はですね、秋田県北秋田市にあります北欧の森オートキャンプ場にやってきました。はい、設営の方終わりました。今日はワンティグリスのコニファー立てました。はい。ですね、だいぶ天気の方はね、コンディションいいです。風もなくなりました。もう焚き火がこう、まっすぐにね、炎が上に上がってます。今日ね、あんま体調良くなかったんですけどね、ちょっとね、めんどくさい、今日はお鍋をね、作って、体調がね、回復するような鍋をね、今日は作って、はい、温まって、ぐっすり寝て、明日の朝ね、また、焚き火したりね、はい、ご飯食べたいなと思います。なので今日はね、はい、ちょっとめんどくさいですけどね、準備していきます。はい、みぞれ鍋完成しました。じゃあね、火を止めます。さあさあさあ、どういう感じなんですかね。みぞれ鍋、いただきます。
熱いけどね、大根おろしの風味がねめちゃめちゃいいっす。いや、これでバラ肉食うのめちゃくちゃうまいかも。この鍋ねめちゃくちゃうまい。いや本当にね、それ歴代の中でもねこの鍋はね、いやめちゃくちゃうまいっす。いやー、鍋めちゃくちゃうまかったっす。でもね、最後はこのみぞれ鍋に締めをやりましょう。 OK、 うどんを入れます。もうお野菜そしてお肉からねいろんなお出汁が出たんだなと思います。それにこのうどんをね入れたらめちゃくちゃうまいと思う。最後はねこれで締めて俺は寝ようかなと思います。はい、じゃあ最後にね煮込みうどんねいきたいと思います。いやこれめちゃめちゃうまいだろうこれ。うわうまそう、めちゃくちゃうまそう。じゃあ煮込みうどんいただきます。これはうまい。これはうまい。いやこの卵のとこねめちゃめちゃうまいっす。うどんはねめちゃくちゃうまいよ。ほんと卵がねいい仕事をしてます。いただきます。いやすいません、少しね先走りました。いやめちゃくちゃいい。すいません、今日もやってしまいました。やっぱり体調悪くてもね米は食いたいです。むしろ米を食ったらね体調が良くなるんじゃないかなと思います。じゃあ今日もねふっかふかの米いただきます。めちゃくちゃうまい。米はねうまく炊けたっす。
ただきます。ああ、めちゃくちゃうまい。